檀上信弘さん、当時25歳。檀上さんは九州小倉陸軍教育隊にいました。負傷者の救護のため8月7日の昼ごろ、小倉から広島市内に入り被爆しました。広島駅へ着いた檀上さんは大やけどを負い、苦しんでいる多くの負傷者を見ました。檀上さんがいた衛生隊は救護と治療に当たりましたが、原爆の熱線でできた火傷にはほとんどなすすべがありませんでした。広島での活動の記憶は今もなお鮮烈に残っています。真夜中の1時頃のことであったと思いますが、朝の4時に、小倉を出発して、汽車でね、患者の護送用の特別列車というのがあるんですが、元の汽車の中に畳敷きの間もありましてね、戦傷で傷ついた人を全国へ送り届けるのにそういう列車を使っておりますから、その特別列車を使って、それで広島へ向いて出動をいたしました。まあそういうことで何事が起きたじゃろうかということで、全然その広島の状態というのはその時に何にもこう知らされずにね、出発をいたしました。来る途中で新聞が手に入りましてね、新聞を見て初めてね、敵は広島に新型爆弾を使用した模様だと、それで被害は、甚大ということであったが、被害は大ということか、当時のそういう被害状況の報告はもう内輪に内輪にされて、被害が大じゃとか甚大じゃとかいう言葉は普通は新聞紙上では使われなかったんですが、その時は新型爆弾によるもののごとし、被害は大とか甚大とかいうようなトップ記事の見出しがついとったと思いますが、それで、ははこれはちょっと大変なことが起きとるんじゃなぁと思うて、その新型爆弾をいろいろ想像してみたんですけど、今まで焼夷弾攻撃などでひどくやられておったところがありますから、まあそれを拡大するぐらいのことしか想像できなかったわけです。それで広島に近づくに従ってですね、確か廿日市の辺からやったと思うんですが、窓の外を見ておりましたらね、竹やぶの笹がこう皆同じ方向に傾いとるんですよね。やぶの笹がこう西側へ向いて皆同じ方向になびいておりますしね、それからところどころ短歌のようなものをこう運んでおるような人がおって、どうもそれ人が乗せられておるようなんですよね。それから屋根の瓦を見ましたら、どの家もね、みんなこう大きな振動で瓦がねガサッとこう緩んどるようなんですよね。それでまだ気をつけておりましたら、何かこう焼いておるような人がところどころあるんですよね。それでこう不吉な予感がしましてね、あれはこう人をね仮装しておるんじゃなかろうかというような予感がしましたね。その頃から横川駅と思う駅の前の広場に皆さんを隊員を整列させて、整列なる場所と思って整列さしょうてね、私はふとこう駅の広場の片隅の方にね、たくさんの人がね何かこう舌をうつむいて探しておられるんですよね。みんなこうタオルを
口に当ててね、こう下を向いてみんな探しておられる、なんじゃろうと思ってみましたらね、そこへたくさんの人がね倒れておられてね、でおそらく肉親の方を探しておられたと思うんですが、こう本当にたくさんの人がそこで倒れておられて、またこう探される人もねたくさんおられまして、まずこれはまあその昨夜から考えてきたことを全然その想像もつかんようなことが起きとるなと。私たちが見に来たことはピカッと光ったいうことに、朝午前中のことですけど、ピカッと空襲警報が解除になって間もなくしてピカッと光ったということ、それから大きな音がグワーッと大きな音がして、それから真っ黒になって雨が降ったというようなことで、それでピカッとした時にこうその光線に会った人がみんなやられたと、いうようなことでね、それでそういう事態というのを全然こう想像もしておらなかったことでね、みんな一様にこう放射線でやられて、まあその時は放射線ということは全然思いもよらなかったんですけど、出たところは真っ黒にただれてね、ほとんどの人が顔がやられてしまったってね、それでそこでそのむしろの上在宅の上寝転んでおられる人はね、もうみんなガージをここへこう顔は全部ガージで覆われてね、呼吸をするのに鼻と口のところだけこう切ってあってね、いうような状態でもうたくさんの人が、収容されておりました。原爆症に巡り合うのが最初でしょう。軍医さんもね、そういう障害に遭われたことがないわけですね。もう全く初めての障害ですから、応急処置だけは、まあ、持っておった薬でその対症療法はできるわけですけど、本当の治療はね手の打ちようがなかったわけですよね。ちょっと普通の戦傷と全くこう違う事態なんでね、処置してあげる言うてももう これまでの傷の治療ではちょっとどうもならんような事態なんでね、そういうところにこう持ってきた衛生材料は、たくさんの人がおられるもんですから早く亡くなってしまうとかいうようなことで、整備された衛生隊で入ったにしてもやはりその治療をしてあげるのにはね、当時全くその応急処置ができなかったと思います。その患者さんたちがいっぱいおられるところのちょっと隅っこの方に腰を下ろしておったんですよ。腰を下ろしてね、そしたらまあこちらの人が亡くなられる、こちらの人が亡くなられるね、もうちょっとの間でも次々にこう息を引き取られる人があるんですよね。そういう中でね、私が腰をかけとった少し向こうの方からね、小さな女の子の優しい声が聞こえてくるんですよね。それで あの子は何を言うとんじゃろうかなと思って、よく聞いてみましたらね、お母さんの思い出をね、私のお母ちゃんはいいお母ちゃんであったんですよ、それでこういう時にはこういうようにしてくれちゃったんですよ、またこういう時にはこういうようにしてくれちゃったんですよ、言うてお母さんの
思い出はね、長くこう一人でね語っておりました。今も私はその声がね、どうしても忘れられるんですけど、あの子が生きとってくれればいいんじゃかなと思うんですけど、人間というものは尊いもんじゃなと思いましてね。南條信博さんの証言でした。